はい、どうもいつもです。皆さん元気でしょうか。はい、実はこれは2本撮りで、先ほどT シャツの、イラストの動画を上げてあるんですけども、それのすぐ今撮ってます。はい、音声だけ。はい、暑いですね。日本は今暑いです。はい。はい、今回はですね、前回の T シャツのやつはオリジナルだったんですけども、自分が想像して描いたやつなんですけども、今回のは画像を見て、模写ですね、模写をしました。やっぱり模写しないと肌の塗り方とか服の塗り方って勉強できないんですよね、自分はなかなか。で今回はこの模写なんですけれども、ちょっとなかなか難しかったですね。これも実は動画にするかどうかちょっと悩んだんですけれども、ちょっと最近ちょっと暑いもあるし、なかなか暑くてパソコンとかなかなかね起動できないっていうような感じがあって、なかなか動画制作することができなくて、それで、動画の数っていうか、頻繁に投稿しないと皆さんに忘れ去られてしまうので、今回、ちょっとどうなんだろうとは思いながら一応投稿しました。はい。でこれはあるヒーローものの、隊員さんの写真を模写してるんですけれども、なかなかね最初のところは水彩ツールっていうか絵の具の水彩ツールみたいな感じの、実際には違うんですけども、それで塗ってて、でやっぱり水彩ツールとか塗るとやっぱり色がぼやけるような感じで、あまり個人的にはあまり好みじゃないんですよね。やっぱりどっかぼやけててまたはっきりしてるように、今ですねこれはっきりしてますよね。これはベタ塗りペンを塗って、でそれで水彩ツールのなじませ水彩ってあるんですよ。それで影の部分と、その光が当たってる部分っていうところをなじませるというような感じでやっていくと、こうやって先ほどとは違ってはっきり見えてきますよね。だから、自分はベタ塗りペンとかで、塗ったりするのをどうにか自分のものにしたいと思ってるんですけど、なかなか難しいんですよね。で先ほど最初の方で言った T シャツのイラストを描いた動画の話にちょっと戻るんですけども、あれでもベタ塗りペンで塗ったりしてるんですけど、でもベタ塗りペンで塗ってもちょっと変な風になる時があるんですよ。ベタ塗りペンの筆先が自分の場合は丸とか平らなんですけど、平らにしたりしてるんですけども、フラットにしたりしてるんですけども、それでもなんかうまくベタ塗りペンで色を塗ることができない時があるんですね。でその時はどうしたらいいかというと、投げ縄ツールってありますよね。投げ縄囲って色を塗るっていうのがありますよね。それでやるとベタ塗りペンで塗ったような感じになるので、自分は最近からよくやるようになってます。この時点ではほとんどやってないですね。この作品では、これはもう2ヶ月前か3ヶ月前、
2ヶ月か3ヶ月前のものなので、ね、最初の方でも言いましたね。はい、で腕の方の今、ね、バッテンのなんか紐の縫い目みたいなのがありますよね。それはなんか絵をコピーしてそのブラシに、貼り付けてなんかスタンプみたいにできるやり方がありますよね。それでやったらうまくいくんじゃないかなと思ってやったんですよ。したらそのスタンプってまっすぐやったらそのまっすぐなるんですけども、曲げてちょっとカーブしてやったらその絵もパソコンの方がソフト、このクリップスタジオがのなんて言えばいいかな、クリップスタジオがちゃんと考えてくれて、カーブしたら下で絵もそのカーブにちなんでなんかちゃんと曲がってるように絵を表現してくれるっていうようなやり方してくれるんですよね。そこがちょっと楽でしたね。でもちゃんと見るとあまりうまくいってない感じでもあるんですけれども、そこはもうちょいいろんなことを試して、自分の、腕に、していきたい、ものにしていきたいなっていう感じですね。はい、最後までご視聴ありがとうございました。